車内における新型コロナウイルスの感染症対策に関するお願いです。日頃より感染症対策にご協力くださいましてありがとうございます。列車内では引き続きマスクの着用をお願いします。合わせまして車内での会話、座席を回転させての対面での